聞いてちょうだい。それでね、キリシャちゃん、アネモナまで盗まれたっておじいさんが大騒ぎして、もう大変。そうだったんですか。アネモナさんがお店を留守にしたのバレちゃったみたいです。何を言う。お前さんこそ目をまん丸にしてうろたえておったじゃろうが。そりゃそうですよ。あの子はね、私たちの娘のような存在ですもの。とにかく、それで店に戻ったら、アネモナと聖女様の像がなんと戻っておっての。しかも元通りの場所にきれいに置かれておったんじゃよ。こんな不思議なことがあるものかと。だからおじいさん、何度も言ってるじゃないですか。聖女様の像はですね、アネモナが取り返してくれたんですよ。どうしてそう思うんですか。心配するからおじいさんには黙っていたんですけど、アネモナはね、以前から時々お出かけしているんですよ。お前さん、またそんなこと。人形が一人で出歩くなんて、そんな馬鹿げた話あるわけないだろう。じゃあ誰が像を返してくれたというんです。それは、犯人は監獄で捕まったというし。私はちゃんと知っているんですからね。私の弟と妹なの。え、ユファさんの。やだ、何その二人の驚き方。意外ってことかしら。いつも姉がお世話になっています。お世話になってます。どうも。あらあら、可愛らしい子供たちじゃない。
こら、お店に来ちゃダメでしょ。しかもみんな揃って、一体どうしたのかしら。どうしたのかしらじゃないよ。うん、これユファ姉がエプロン忘れたから届けに来てやったんじゃねえか。ああ、本当にありがとね、みんな立派に育ってくれて。お姉ちゃん涙が出ちゃうわ。忘れ物のせいで仕事が遅れて約束破ったら許さねえからな。うんうん、分かってるから。あら、何の約束をしているの。姉さんとみんなで闘技場へ行く約束をしているんです。闘技場では季節ごとにいろいろな催し物をやってますよね。今子供たちが興味ありそうな催し物なんてやってたかしら。ああ、確か今は。あのね、闘技場にはユファ姉の彼氏がいるの。あらあら、それは初耳ね。彼氏？なんだよ、やることやってんじゃねえか。やること？違う。その、彼氏じゃなく幼馴染です。こら、あんたたち、おいたが過ぎるわよ。言ったのはエルだけど。言ったのはエルだよ。どうせウードがそう言えって教えたんでしょう。ああ、もう恥ずかしい。とにかく闘技場で働く幼なじみがこの子たちを招待してくれたんです。へえ、いいじゃない。よくできた幼なじみみたいね。はい、とてもいい人で僕たちも楽しみにしています。だから仕事が終わったら早く帰ってきてくださいね。わかったってば。とにかく届けてくれてありがとう。仕事の邪魔しちゃ悪いから俺たちはそろそろ帰るぜ。エルはここにいたいな。エル、僕たちが家の用事を済ませば早めに出かけられるんだよ。本当に？じゃあ帰る。また今度ゆっくり遊びに来てちょうだい。はーい。本当にいい子たちね。はい、可愛かったです。ユファちゃん、確かあなたたちのご両親は。はい、二人ともロムンとの戦争で亡くなりました。そうだったんですか。8年前、ロムン帝国がグリアに侵攻してきた時、バルドゥーク郊外にいた私たち家族は逃げ遅れてしまって戦闘に巻き込まれたんです。両親は切りかかってきたロムン兵から私たちをかばって覆いかぶさるように。そう、大変だったわね。でもユファちゃん、あなたはとても素敵よ。あの子たちを見るとあなたがどう接してきたかわかる。三人ともまっすぐ育っているものね。ああ。やだもう、アドル君。あの戦争のせいで本当にいろいろありました。でもあの子たちがいてくれて救われたのは私の方だから、何があっても守りたい。あの子たちが過ごす穏やかでかけがえのない日常を。陰ながら私も応援させてもらうわ。店長、ありがとうございます。よし、今日も一日頑張らなきゃ。
何を作るんだ。腕、これで完成だ。よし、どうだ。腕、どうだ。腕、どうだ。よし、これで完成だ。よし、どうだ。な、こんなところか。ゆっくり考えな。やめておくのか。いつでも声をかけてくれ。いいかな。結果を出しているようだな。礼というわけではないが、thank you.
ああ、いらっしゃいませ。はい。どなたがお使いになりますか？なかなかいいじゃないか。どなたがお使いになりますか？こんないいもの、いいんですか？また来てくださいね。何かあれば頼るがいい。怪我には気をつけるんだぞ。調子はどうだ？うちのは自慢の品ばかりだよ。おう、また来てくれよな。お前か。取引の依頼か。これを選ぶとはさすがだな。そうか、取引の依頼か。あら、いらっしゃい。何が必要なの？毎度他にな、また来てね。ダルマを発見。そうだ！
手羽を発見。いいぜ。任せてください。参ります。なんだ。
そうだな。チッ、この格好で登山はダーリーな。そんなこと言わずに一緒に頑張りましょう。